い、どうも、奥です。今日なんですけど、日本で一番の西岡選手に、ゲストとして来てもらいました。よろしくお願いします。お願いします。いいんですか？たまたま会いましたね。いや、なんかここで来週から試合なんで、練習してたんですけど、なんか一面だけちょっと子供が群がってる、なんか嫌な、なんか注目浴びてるコートがあって、まあ、遠くから見たらなんか、まあ、アジア人っぽくて、どこのアジア人が調子乗ってなんか練習見せびらかしてんだと思ったら、彼でした。僕のコーチが今もうすぐそこに家があって、いいな。それでIMG アカデミーに行くかこっちに行くかで迷ってて、IMG アカデミーの選手が今、まあ、シャポとかもいるし、シャポね、言ってみて、いるからいいなってなったんけど、シャポいるもんね。シャポいる、シャポいる、シャポいる。あと中島とかもいるけど、中島ね。ホテルとかかかるし、こっちやったら、まあ、選手もおるし。お金気にしてんの？いや、気にするよ。お金気にしてんの？気にするよ。だって送り人でしょ。いや、それ送り人やけど、送り人の多分考え方ちょっと違うと思うけど。まあほら、もちろん安定はね、もちろん何かあった時に安定しない送り人だけど、結構ほらバンバン使ってそうなイメージだったから。いや、今回のビデオは、ちょっとたまにね、嫌な一面も見える、はいはいはい、西岡選手の素を出していこうっていう。全然全然。なんで、本当はちょっと外から見たら結構金バンバン使ってるタイプじゃないかなって。どうなん、そうやって見える？遊んでそうに見える。結構使ってね。なるほどね。どうなんやろうね。いや、なんかその基本的に必要なところには使う。うんうん。だから まずね、その遊んでるとかじゃなくて、まずそのホテル代とかも、かかるものに関しては別にかかってもいいと思ってる。俺は別に IMG でホテル払っても、シャポいるしね。そう、シャポいるし、シャポいるしね。だから価値とお金に関してはそこには別に気にせず使う。ああ、そうなのか。ここは別にいいなとなる。ああ、そうなの。いや、俺なんてこれスタバに見えて毎日インスタントでさ作ってるから。いや、本当はさ、飲むよ俺だってインスタント。飲む。いや、本当は一気に500、まあ今5ドルだ、700円ぐらいでラテとか飲みたかったんだけど、毎日インスタントで朝作ってたからね。マジか。もう冷めてるけど。それぐらいのやっぱ節約をね。一回動画取り上げてくれて。ええ、そう、見た。まあその土佐回りっていうので、まあちょっと周りからいじられもしたけど、まあまあまあ、はい、いや、まあでもね、それはみんな経験するでさ。俺はたまたまこっちに15からおったで、その土佐回りを15からやったから早かったってだけで。そうか。そう、もうじゃあ、プロ転校は何歳？プロ転校18やけど、プロツアー出たらもう15歳やったで。なるほどね。ここはないけど、このフロリダのシーズンが5、6週間ある。うんうん。だ、全豪オープンのジュニアに出ないで、そのフューチャーズを15歳かもって取った。で、当時は、ここ予選何ドロー？ 32。当時は258やった、予選が。258ドローがあって、本戦上がるのにまず4回勝たなかったね、予選。タフだね。で、少なくても3回、うんうん、で4か3勝たなあかんくて、それで本戦入って1回勝って1点やった、うんうんうん、っていうのをずっとやった、15回。めちゃくちゃ大変だ。だからまあ、ラッキーやったらその代わり俺らお金払ってなかったよな。森田ファンドがお金出してくれとったで、お金はかかってなかった。だから賞金ももらってないけど、お金も出てってないで、いわゆる土佐回りっていう形ではなかったと。なるほど。これちょっと聞いた話だけど、うん、IMG をその森田ファンドで行ってて、うん、実はその将来性がないみたいな感じで切られたみたいな。そうそうそう。いや、まあ、切られたっていうか、 IMG はいらないって言われた。あ、 IMG 側から。そうそうそう。森田ファンドっていうのは そもそも18歳で終わりやから、うん、どちらにしろ絶対終わるもので、うん、それは普通にゴールがあってクリアしたから円満に終わって、うんうんうん、そっから K 君みたいに欲しいって選手が現れたら IMG が契約をする。なるほど。マネジメント契約をして IMG の所属として契約選手として試合に出てくるんやけど、当時は俺と中川直樹がおって、うん、直樹の方がやっぱ身長も高かったし、で才能あるってなって、うん、直樹を取って俺はいらないってなったで、うん、それで俺は日本に帰る。なるほどね。じゃあ今あれ、あっち IMG たまに練習する？行く行く、もちろん。もうこんな感じ。お前ら間違えたなみたいな。そうはならんけど、そうはならんけど、でもその当時僕15歳の時に初めてフューチャーズ、初めてじゃない、何回か行った時に、それこそ予選4回勝って、そのまま決勝行った時があって、それが15歳やったんやけど、その時についとったコーチが今もうめっちゃ偉くなって、IMG 内で。
なんて人だろう、ホアンって人だけど、ホアンハレロって人だけど、その人はもう未だにめっちゃよくしてくれる。ああそうなんだ、そのあそれ強いね。その時の思い出がめっちゃ強くて、その人、その時しか1回しか遠征行ってないけど、うん、なんか未だにいつでもいいよみたいな感じ。ああなるほど、ね、どんだけでもよくするみたいな感じですごいしてくれる。あめちゃくちゃいい、つながりとしてはめっちゃいい。そうか、えなんかそういうのを聞いてジュニアの子も結構これ見てくれてるけど、なんか何いつどうね進化するか。そうね、確かに。ターニングポイントはまあなんか勝てるようになったというか、この出来事がみたいな。俺も今ね27になったけど、まだ来てない気がして、ターニングポイントが、まあ、アメリカ拠点にして去年ランキングも上がってきたけど、やっぱりこの結構上に行く人はグッてどっかタイミングがあると思う。そうだよね、ジュニアはそんなにサクセスしてなくて、うん、結構ジュニアのグランスラムは負けまくってたけど、うん、フューチャーズで結構勝っとったで、ランキングが上がるのが早かった。ああなるほどね。で、良かったのは今このアメリカのフューチャーズ来てるやんか、うん、アジアのフューチャーズとか、トルコとか、うんうん、点を稼ぐ人たちとヨーロッパとかアメリカの強いところで点を稼ぐ人たち、もしくは試合をしてる人たちの実力差が相当ある。あ、はいはい、で、当時16、17とかでアジア人とかで500位とか切ってる人が結構おって、自分はまだ800位とか900位やったけど、試合したら俺の方が強いっていうのが結構あって。あなるほど、アメリカのフューチャーズとかであった時こっちがレベル高い。そうそうそう、はい、だからなんかいわゆるランキング低くてもどこで戦っているかでレベルが違うで、結局15からここのアメリカのみフューチャーズを回りまくったから、うんうん、めっちゃレベルが上がってた、ランキング上がらず。今そんな感じ。そんな感じ。じゃあそれ、そしたらこれからよ。これからだ、うん、そうね、そこが上がらな、多分やっぱランキング上がっても結局勝てへんと思う。いや上に、そうなんだね、うん、だから今回期待を移動アメリカへちょっと思いにして、ここら辺なんだけど、アジアでどんだけ点稼いでも、うん、なんか結局どっかで壁ぶつかるし。あそうね、うん、あとはやっぱ日本人の今グランドスラム出てる選手ってどっかで海外拠点の経験があったりとか、全員そうやね、うん、そうっていうのを見た時に、まあ、この大学上がりで、まあ、戦績も全然なかった自分が勝ち上がっていくためにはもう青春を捨てて青春は捨てたよ、青春は捨てた、みんな捨てた、みんな捨てた。まあでもそっか、アメリカで戦って、うん、そこで勝てないなら多分アジアでどんだけ回っててもグランドスラムまでは行ってないだろうなっていう。あ一応最近そのジュニアの大会もやってるし、あの若手の日本人選手とかとも練習よくしたりとかいろんな話したりするけど、めっちゃ思うのが最終的にそのなんかどこを目指すかっていうのがやっぱそのすごい大事 でそこでのランキングのプロセスが大事やから、グランドスラムに出るための回り方がやっぱあるやんか。ランキング予選やったら250位以内とか、まあ、ミニマム今30位から230位以内に入らないといけないとか、本戦カットやったら100位以内に入っとかないと、まあ、入れないっていうこのカットが分かるわけやから、じゃあ予選に出るためにってなった時に最初はまずやっぱランキングを取らな、試合にそもそも出れやんから、まあ、そこが最優先になる。だからどこで点取ろうか多分あんまり関係ない。でこっからランキングを上げていくにつれてどこで点取るかが最重要になって、で最終的にそこにあの予選とか本戦とかにメイクするために必要な点数は稼げるところで稼ぐみたいなところ そのこの予定の組み方が超大事で、それが結構みんな上手くない選手が多かった。なるほど、うん、話を聞いて、そう、あと回るの見とったり、これ結構フューチャーズ見とるで、そう、あれね、結構ね日本人のフューチャーズの試合とか見とるんやんか、うん、もうちょっと上手く回れるやろって思う。そうだね、俺も、まあ、お金がやっぱり送り人でもないからなんかでやっぱこっち来た方が意外とお金かかんない。全体的に安いんじゃない、遠征費かからんやろ。だってそう、うん、去年は南米結構回ってたし、っとった、ね、安いし、うん、で飛行機も、ね、近いから安いし、うん、であとチャレンジャーが意外とポッと入れたりして、うん、今週本当はあ モンテレモンテレ入れたんだけど、うん、まあやっぱこっち近いし、うん、お金的にもあれだったけど、でもそうやってモンテレも結構レベル高いけど入れたりとか、うん、チャンスもつかみやすいし、うん、でまあレベルは高いけど、ね、100位台の選手とやったりとかもあったし、うん、チャレンジャーでチェッキナーとか、あまあ勝てなくても経験はできるし、うん、そうね、あの島国にいるよりは間違いない、間違いない、それは絶対に安いよ、いろんなものが安く、そして経験もできて大会数も多いしな、こっちの方が。そう
じゃあジュニアにあれ伝えたいのは、拠点、海外拠点を進める。海外拠点は進めたいし、ま、日本におってもいいけど、ま、どんどん海外には行くべきやから、うん、前でそのジュニアの大会でお金を渡してるのもあるけど、美食ファンドね、まあ、あれ厳密には別に俺はスポンサーを募ってるだけで、あ、そう、そのスポンサーから、そのスポンサーから出してるから、それがすごいけどな。俺にはないの、西岡ファンド。いやもう27や27や同い年か今か俺出しとんの今16歳とかやで、ね、11年とか一回りしたいからさ。あ、そっか、そうそう、さすがにね、一回り下に出してるから。なるほどね。いやほらその誕生日だったからなんかファンド、あの西岡ファンドないから。ファンドないよ、ファンドないよ。スタバぐらいで今度頼むわ。それ全然おごるよ。スタバぐらい全然おごる。じゃあこれ個人的な悩み、うん、ツアーでその勝つために去年とかの戦績を見ると、うん、自分よりランキングが高い選手にはもう勝率がめちゃくちゃ高くて、うん、でも例えば同じぐらいちょっと下とか、うん、あとは情報がない選手に結構取りこぼすことが多いというか、まあ、うん、実際にランキングじゃ分からない強い同じぐらいだったりするんだけど、そこのメンタル面なのかもしれないけど、どう切り抜けたのか。これがね、でもそもそも上にまず勝率が高い時点で、まあ多分その時点で多分本当はランキングが上がっていくはずなんやけど、最近俺は結構ショーとかには言ってたのが、ランキング上がりだしてもうちょっと勝てるんじゃないって思うけど結構負ける時があって、うん、で試合を見とる時に一個思うのは、上の選手とやるときには思い切ってやればいいんやけど、下の選手とやってるときにも同じようなプレーする人がおって、まあ、結構ショーがそんな感じだったんやけど、いわゆる上の人に勝つためにっていうのは自分はリスクを背負わな勝てやんから、通常の試合をランキング、まあ、高い人、まあ、そのちょっとは変わらんけどだいぶかけ離れてる人たちと試合したときには、まあ、多分9割勝てへん基本的に、うん、ってなった時に自分はその1割を取りに行くために相当リスクを背負わなあかんわけやんか、大事なポイントでこれを取らないと勝てないって時にどれだけリスクを背負えるかと思うけど、これを下の選手とか同じような選手たちやってる時にそれを同じようにしていると、ただただ自分がリスクを背負ってるだけやから、その勝率が落ちるんて。ああそうか、そう確かにね。やったら別に同じようなテニスレベルなんやったら、自分が別にそこまでリスクを背負わなくていいんやったらリスクを背負わん方が絶対によって、うん、勝率を上げるんやったら、はい、低リスクでハイリターンをどれだけ望めるかやと。でもここも結構なんかみんな同じようなプレーをする、全部なんかリスクを背負いに行ったりとか、逆にリスクを背負わなかったりとかってすることによってなんか一定がなくなる。これがめっちゃ多いと思う。だって仮にさ我慢して勝てるんやったら我慢して勝てばいいやん、うん、でも上とやるときは我慢したら勝てやんから、どっかでは我慢を諦めてまで無謀な挑戦をしないといけない時が来るけど、下の選手とやるときに無謀な挑戦する必要ないんやったら絶対しやんほうがいい。なるほどね。その方が勝率が多分上がる。勝てなかったとしても、まあ、それは多分たまたまそれを拾ったっていうだけで、勝率は高い方を選んだ方が絶対にいい。ちょうどシャワークロと連絡取ってたから、なんかちょっと聞いてみたの、うん、なんて答えんのかな、うん、全然そんなこと言ってなかった。なんて言ってたあいつ。下の人には絶対負けたくないんで、上の人とやるとき以上に気持ち出しますだけだった。あ、まあ、それも大事なんだけど。もちろん大事、もちろん大事。それは全然ロジカルじゃないから。もっとなんか考えてんのかなと思ったら、ゴリゴリのメンタル、メンタル面やね、それは。カバーしてたから。メンタル面は大事、うん。それは本当に思う。下とやったときの方が気抜けるでな、うん。それは俺も思う。なるほどね。うん、出会いがね、うん、あ、そうそうそう、それ知りたいんやけど、なんなん俺じゃあ覚えてないでしょ。本当に覚えてない、ごめん、マジで覚えてない。ちなみに俺とじゃあいつ最初に会ったのいつだと思う。いや本当に覚えてないでしょ。うん、本当に覚えてない。これがね、悲しい現実ですよ。正直言うとこっちは嫌な思いさせられた、ね、って言っとったね。最初の第一印象がめちゃくちゃ悪くて、いつ第一印象、ジュニアじゃないの。まあ、厳密に言えばまあ、試合で見かけたぐらいはジュニアなんだけど、うん、ちゃんと一回練習したことがあって、うん、それが俺が大学生の時で NTC に練習行ったの、うん、フィッティングで早稲田とかほらよく、ああぐるぐる来てくれる来てくれる、で明日石岡選手のフィッティング行ける人っつってこれをやりたいと思って行って、うん、で、まあ、先行って待ってたら、なんかこれ使えるか分かんないけど大体使える、大体使える、うん、なんかもう二日酔いで死にそうぐらいの西岡良人が来て、嘘やいつやろそれ。それ何年前。いや俺が4年か3年だから4年前か5年前ぐらい、じゃあ23とかやね、うん、
だからまあ本当もう活躍し始めてるから、まあ、どれほどのやつがどれほどのオーラを解き放ってコートに入ってくるのかと思ったらベロンベロンやった、フラフラで、でコーチにもちゃんと言ってて二日酔いでやばいっすみたいな、言うんだこいつと思ってそれでそれも最初の印象がもうめちゃくちゃ最悪だった。あでさらに最悪だったのがポイントするじゃん、絶対動けんなめちゃくちゃしこいの、なんだこいつと思ったし、その第一印象はそれはねあったね。しかも何より心がけてたのが二日酔いで行っても誰よりも足動かすっていうのを意識してたあ、わざと自分をそのタフな状況に置いて、そういうわけじゃないけど、そういうわけじゃないけど、やるときはやらなあかんやん、まあ、もちろんもちろん無理なときもあったよ、無理なときは絶対あったんやけど、最低限二日酔いやから、うん、あのもうやりませんは、うん、あんまりできやんなってなって、うん、やることはとりあえずやろうとはしてた。だから俺のねプロになりたかったから大地だけどね、もともと確かにあのプロのイメージってもう練習の前日から始まってると思ってたから、あもう完璧な状態、睡眠 OK、 食事 OK、 もう疲れストレッチ OK、 もう疲れなしで、はいと思ったら、なんかそれはでも日本はないんだ日本留学多いもんね、日本ね、日本では多分ない。だから俺本当にあの海外では、遠征期間中ほとんどお酒飲む。ああそうなんだ、うん、大会が試合終わったら飲むけど、試合が始まる時とかは飲まん。だ今とかは飲んだりするけど、うん、でもたしなむ程度。あそうそうそう、でもアカプルコ行ったら、うん、入ったら多分もう一切飲まんし、飲まないっていうなんかメリハリはある、うん、日本だから飲むって感じ。いや俺がやっぱ気になってるのはさ、うん、聞かれるじゃん罰金。ああ罰金ね、うん、いくら1回。ミニマム1000ドルとか、グランドスラムのミニマムが3000ドルとかやったから確か。折ったら、折ったらとか、なんか罰金に値する行為みたいな。それがやっぱ俺はそっちの方がお金と思って、じゃあ今度かさ罰金分も俺に回してくんないかなんでやねん頼む、見ててもったいなくてお金が。結構日本でもフューチャーズでくすぶって勝てないなんでってなってる人たちの中でほとんどの共通点が、根本的にそのなんで勝てないのかを自分たちで理解しようとしてないところがまず1個の問題点で、やっぱりその一番直近の試合の中で何ができて何ができなかったのか、でなんでこの試合に負けたのかっていうのはやっぱすごい、やっぱ覚えとくべきところで、毎回そこを改善点として考えていくのが多分相当近道だと思うので、まず最速で試合に勝つために何が必要なのかっていうのを直近から学ぶことが多分一番最速やと思うっていうのを毎回思いながらずっとやってた。俺はそういう風にずっとやってた、うん、ここがもっと打てたらあの時勝つだな、だからここ打てるようにしようっていうのでそこだけやったりとか、あの時の点の時にリターンでちょっと中に入れなかったのがあの時のターニングポイントとしてキーが取れなかったから、次この点が来るような似たようなニュアンスの時は絶対行くとか、そこでなんかちょっとずつ変えていった感じがする。でも大きく変えたのはほとんどないプレーとして、もちろんトライはしていくよ、そうやってちょっとずつちょっとずつ付け足していくから少しずつ何かは変わっていくんやけど、だからといって大きくこれを何かに変えるとかはそんなにはしてない。まあマジででもいつ勝てる、勝ち出すかはマジ分からんと思う。でも基本的なところで言えると、根本的な技術っていうよりも普通に勝てるって思えるようになったらそこから勝てると思う。ああなるほどね、うん、多分今からフォアハンドがバレッティーニみたいになるわけじゃないと思うし、うんうんね、サービスが、まあ、ニックみたいに打てるわけじゃないし、バックハンドがジョコビッチみたいに正確になるわけじゃないし、うん、ってなった時にちょっとしたところがちょっとだけ良くなって、プラスメンタリティ的に超自信がついたら勝てるだけやと思う。なんか信じるよその言葉マジでね。でもそうやって思うけどね。試合中何考えてんの？俺はすごいこのポイントの相手が打つ一瞬まで結構どっちに来るかを読んどって、それはなんかただただ勘ではなくて、彼が何ゲームか前に打ったであろうこのフォアハンドの逆クロスが得意なのか不得意なのかをすでに試合前から把握してるから、彼は前回逆クロスに打ったと。でも本当に得意なのはインサイドインで、本当はこっちに打ちたいんだろうなっていうのを思いながらこっちに打ってる、逆クロスに打ってるんだとしたら、まあ、見せる可能性が高いのは逆クロスで、でもインサイドインに打ちたいのを知ってるからあえてインサイドインを開けていったりする。なるほど、ね、
でそうやって深センをの決勝は戦ったりしてた。あえて大事な瞬間までインサイドインのアプローチをあえて取れないふりをしてた。で来たる瞬間のブレイクポイントの時にそのボールがたまたまそうやっていったからここは動くって決めといてるから、その瞬間にその時のことを思い出してて、あこのポイント来たらここでこうやって動くって決めとったから俺はこっちに動くっていうので予測して動くっていう。でそこでまあパッシング抜いてとかで勝ったんやけど、この一瞬までのディテールを超考えてる、打つまでの瞬間まで、うん、っていう風にずっと試合してる。ちなみにターフェスでテニスって変える？変える変える断然変える断然断然変える。ポジション全然違う。グリーンここ、こういうコートやる、ね、アメリカのここだったらこれやったら中入った方が強い。中入るパターン、うん、でもクレーコートやっぱ俺もそんな得意じゃないし、やっぱ、うん、ハードの方がやっぱ好きやで、やっぱ戦い方としてはもうあんま自信ない、うん、正直クレーは、うん、やっぱ強いやつら多すぎる、うん、クレーの、まあ、育ちクレーのクレー強い、マジでそれはわかる。南米も意味わかんないやついっぱいある、うん、別に打ち方とかさ大したことないのにさ、なんでこいつこんな強いのみたいな石こり系っているじゃん、うん、あの人は答えるにはわかんないけど、うん、考えてないみたいな感じで言うじゃん。テニスが違うからね、そもそも、まあ、うん、ケイ君ができるテニスはほとんどの人ができやんで、俺もあのテニスができるんやったら、まあ、あんま考えなくていいかもちなみに俺打ったことないんだけどさ、うん、どういう、今は自分が同じような雰囲気を出せるけど、ケイ君が、まあ、当時そのトップ10に入ってる時に自分がまだ100位台とかやった時にやっぱその抜いたボールっていうのが結構あるのね、あの 俺らがあこっちがそう抜いてはないんやけど、向こうからすると抜いたように思えるボールがやっぱ多々あって、1本糸がないボール、あそうそう、それを打った瞬間に終わるって感覚になる。へえ、多分フューチャーズの選手たちと今俺がこうやって試合をやったりとかすると多分それがすごいある。なるほど、ね、でもだからといってパワーが俺がめっちゃ強いってわけではなくて、単純に打ち合ってるボールが違いすぎてその感覚が多分違うっていうだけで、慣れればみんなそうなる、うん、K 君はもちろんそのジョコビッチとかフェデラーとかナダルとかに勝つような人たちとテニスをしとるで、そうやって思えるボールがもうめっちゃ多いっていう、下の人でやるときそう、ああそういうことね、そこの感覚に陥ってない、俺が陥ってなかったっていうだけで、向こうからするとイージーボールがめっちゃ来るなって多分感じのテニスだったやと思う。なるほどね。じゃあ俺がランキング相手したってやってもそういう瞬間が見えてこない限り別に下でもないし、ああじゃないと思う、じゃないと思う、やっぱうん、逆に上の人とやるときも勝つってことはランキングの差でもないし、ね、うん、厳密に言うと多分200位から下はほぼレベル変わらんと思う。あそう、うん、変わらんと思う。多分200位の選手とあと5回ぐらい試合したら多分1回ぐらい勝てると思う。あそう、ね、で勝った瞬間に多分変わると思う、自信とね、うん、あ勝てるやんってなった瞬間に多分その辺の選手たちをなんとなく自分も勝てるって思うように見るから、試合の中の展開が相当変わると思う。でそこに勝つようになったら多分500位とかが、まあ、もしかしたらうわめっちゃイージーってなると思う。いやそれもちろん人によるよ、人によるんやけど、まあ、大抵の選手は多分そうやって思える。今日がターニングポイントになるで俺は人の試合を見た方がいいと思う、いろんな選手も。あ見た方がいい、絶対で仮に当たった時とか、あとイメージ能力として超大事だと思う、うん、この選手にどうやって勝つんだろうっていうのを自分の中でイメージできない限り多分そこにたどり着かんと思う、うん、仮に俺と試合した時に俺やったら 俺に対してはどういうプレーをしたら多分勝てるだろうっていうやつがあれば、でも今現在それが果たして本当にできるのかどうかっていうところが多分あって、それができるんやったら多分30位やし、でもできなければそこをインプルーブさせれば少なくとも30位の俺には勝てるっていうところまでは、でもそこってすごいイメージの話で、それができない限りじゃあ多分そこには到達しにくいわけで、でもそのイメージがあれば練習とか試合の中とかそうやって多分変わってくるからっていうので、俺は結構人の試合見てた、めっちゃ見てた、うん見てた。ちょっとありがとうございました。ありがとうございました。わざわざ出演料出さない理由は